国際スタイリングカウンセラー協会の須崎優子です。プラス J、 今回私はオンラインで購入しました。仕事の途中だったので慌てて実店舗に行って試着してすぐオンラインで申し込みました。ということで昨日ですよ、昨日の朝申し込んだらもう今日次の日近くの店舗に届いてました。早速開けてみたいと思います。じゃん、まあ、こんな風にねビニールで頑丈に梱包されてます。今回4枚購入しました。オンラインで唯一なかったので昨日実店舗で見て仕事に持って行ったのがこちらのセルビッチストレートジーンズ5990円、税込みですよ。サイズが22、ウエスト56。普段はこの上を履いてるんですが、これちょっと大きめだったので試着して22にしました。後で履いてみますね。このオレンジのステッチ可愛くないですか。そしてすごい昔風なんです。ボタンもしっかりしていますし、でプラス J で赤耳です。この裏返したところ赤耳になってるでしょ。これがセルビッチの特徴です。まあ、裾上げなしでロールアップして履きます。久しぶりにデニムを買ったんですけど、デニムすっごいたくさん持ってるんで久しぶりにこれはでも欲しいと思っていたので買いました。後で履いてみますけどすっごい細見え効果なんです。ウエストも少し高いですしね、ウエスト位置もすっごいめちゃ細く見えちゃったんですよ。このセルビッチ、これはオンラインでなかったので新宿の西口2店舗で11時オープンでちょっとだけ並びましたが10分ぐらいかな、はい、すぐ買えました。そして仕事に持っていきました。でもう事前にオンラインで予約しておいて、昨日実際お店で来て確認をして買ったのが、ちょっとビニールから出しますね。この買い方がね結構賢いなと思いました。まず自分で決めておいたものをオンラインで頼む、そして店舗で試着する、で確認して OK だったらもうそのまま購入で、まあ、サイズ感がちょっとね違ったかなと思ったらもちろん返品もできるので、そうすると荷物なしだし、オンラインで買うと綺麗なんですよね。まあ店頭が汚いって言ってるわけではないですよ。でもなんかすごい新品感があります。こちらスーピマーコットンドルマンスリーブシャツ、七分丈、色ホワイト、コットン、綿 100%、 サイズは M、 お値段3990円。スーピマーコットンって上質なコットンで光沢感があります。すごい光沢感あるでしょ。サラッとしてます。バックライン背中にねこうやって切り替えが入ってるんですよ。その背中の切り替え位置が割と高いところに入っているので、これがまたスタイルアップ効果抜群です。でこんなに生地使ってある、横の幅の方が縦の幅より大きいですよね。なのですごくこうたっぷり感がある。私みたいに棒のようなこのストーンとした体には視覚効果で立体感を出してくれるシャツだと思いました。ドルマンスリーブ切り替えがありませんよね。肩ラインに切り替えがないんです。なので、まあ、後で着てみますが腕の動きがすごく楽で、七分丈なのでもちろん手首見えができて、もう首と名の付くところはね細見え効果があるので見せてあげましょうということで、こちらのシャツ、そしてこのねビニールから出す瞬間も一緒にシェアしたいなと思って、こちらです。じゃん、これもスーピマーコットンです。なので肌触りがツルツルっとしてて優しいです。スーピマーコットンタックシャツ M サイズ3990円、ホワイト、タックシャツ、ここのねタックが入ってますでしょ。これこの技術ですっごい手間かかってるじゃないですか。こんなに細かいタックが入っています。これが3990円です。この襟なんですが、メンズのドレスシャツによくある襟です。こう小さい襟になってますよね。すごいフォーマル感があるシャツだと思います。これもほんとねちょっと S サイズと迷ったんですよ。
迷ったんですけど、あえて大きめのサイズを今回は選びました。この袖が特徴ですよね。長めに取ってあるお袖です。これもちろんボタンを閉めてでもいいし、開けてもいいし、ここ折り返してもいいんですね。これも後で着てみたいと思います。そして最後、今回4点買ったので最後がこのスカートです。これちゃんとこんな風にハンガー付きで来るんですね。オンラインいいですね。オンラインも、はい、コットンリネンラップスカート、オリーブ、バー色ですね。ウエスト58センチ、4990円、綿 73%、 麻 27% ということで、これ綿と麻の混合素材なので少しシャリ感がありながらの肌触りがいいっていうスカートです。でこのラップスカート、私他にもラップスカート持ってるんですけど、別のブランドで、なんといってもすごいなと思ったのが、ここボタン開封できますよね。でここにジッパーがついてるんですよ。ラップスカートとはいえ、普通こう巻きつけるだけでジッパー付きってなかなかないんですが、この細かいね、気配りいいですよね。でここの折り返し部分、折り返し部分にこうやってラインでちゃんと縫ってあるんですね。これまたチラッと見えた時に素敵かなと思います。ポケットのこのポケット位置もラウンドしてますでしょ、この辺がすっごい気配りがあるなっていう風に思います。色はもう今回ねカーキにしようと思っていました。で後ろなんですが、後ろのこのポケットもこのポケットラップすごく大きくって、しかもこれが正面なんですがちょっと斜めになってるじゃないですか。でこれもやっぱり視覚効果なんですよ。少しこの斜めっていうね、アシメトリー、これもすごい考えて作ってるなっていう。ワンピースも欲しかったんですけど、前回もお話ししました通りワンピースの丈感が短いんですよ。ハイソックスとか履いて着ていらっしゃるんですけど、ハイソックス若い子がね、あのそういう着方もちろん素敵です。だけどやっぱりね、ちょっとアラカン世代があの丈感はと思って、でこのラップスカートはもうロング丈なので難なく履けます。ということで今回4点、これすっごいお気に入りです。それでは試着をしてみたいと思います。
ごい履きやすい。フィット感もいいし、ほんと履きやすい。このデニムすごい気に入りました。いつもよりワンサイズ下なんですけど、全然窮屈じゃないし、この履きやすさ、しかも細見え、恐るべしセルビッチ。ちょっと気になったのは、本当は襟がこうやって折れなきゃいけないんです。2つピン立っちゃうこう折れてるのが理想的。ピン立っちゃう。まあ細かいことを気にするのはやめましょう。こうアイロンで後でね、キュッてつけようかな。このやっぱりタック、これここのね、細かいこのディティールが好き。かっこいい。ジャケット羽織ってもいいし、まあもちろん1枚でもいいし、でこここの高さですよ。この高さがおしゃれ。主婦の手です。こうやって折って着るのもかっこいいし、ね、少しこう折り目をつけ、これも素敵、かっこいいんだけど、あえてこうボタンを外してなんかラフな感じにね、ストーンと着ちゃうのもいいかなと思います。こういうドレスシャツっぽいのだからこそカジュアルにね着こなす。この白シャツとデニムの組み合わせ、こういうの好きで。今回購入アイテムの4点でだけでコーデしました。 J プラス J のコーデだけだったんですが、せっかく今日届いたのでね、もう今日すぐお見せしたいと思って、はい、4枚でコーディネートをお見せしましたが、コーディネートっていうのかな、これもう買ったものをお見せしましたっていうことですね。で今回のプラス J もやはりなんかシンプルなんだけどディティールにこだわっているっていうところが、もうプラス J って要するにジルサンダーさんとユニクロのコラボじゃないですか。でジルサンダーのデザインってもう本来のジルサンダーのデザインは違うデザイナーさんがやっているので、ジルサンダーのデザインってユニクロでしか着れないと思ったら、これがねこの価格ですよ。これ3990円ですよ。このピンタックの入れ方、そしてスーピマーコットンの肌触り、ありがとうユニクロさん、本当に。それにこのセルビッチデニム履きやすいし、しっかりしてるし、これまだ新品なのでこんな状態なんですけど、もう洗濯して自分のこのラインに合わせていきたいと思いますね。え、素敵なアイテム、はい、私はとってもこの4点が気に入りました。そしてまた次回は他のユニクロさんのアイテムのものと組み合わせたり、自分の手持ちのものと組み合わせしたりしてお見せしたいと思います。今日も最後まで見ていただいてありがとうございましたね。着るを楽しみ、選ぶ力をつけて自己表現する、ファッションを楽しもうをアラカンスタイリストが提案しています。それではまた次の動画でお会いしましょう。よろしければチャンネル登録といいねボタンもお待ちいたしております。